です。入るよ。ボンジュー。かわいい。うん。ね。かわいい。そして、お安くなっているわ。ね、つーさん、これさ、うちのベッドカバーと一緒だから、これを着たら、もう一体化できるね、ベッドカバーと。つーさん、これを着て一体化したら？あ、でもちょっとつーさん入らないわ、この細さでは。あ、でもなんか素敵にお買い得になってるよ。あ、ほんと？うん。ほら、こういうブラウスもある。これだと、これも一体化可能。かわいいね。かわいい、ほら。うん。素敵だよね、なんか。シック。シック。でもね、お洋服柄的にはこういうのがすごい好き。どれ見せて。これ。ほら、かわいくない？あ、ほんとだ。かわいい。いいわね。こんな感じ。素敵じゃない？でもこういうの背が高い人の方がいいわね。いろいろあるよ。あ、ツーさんに良さそうな。ほら、なんでツーさんの探してんの？ツーさんの誕生日がもうすぐでしょ？うん、あ、そうだね、そういえば忘れてた。あ、言わなきゃよかった。どういうこっちゃね。なんかいろいろあるね。うん、柄がこうやって並んでるだけで可愛いわ。本当だね、なんか本当綺麗、可愛いよね。うん、素敵。インドプリント大好きです。うん、ふむふむふむ。あ、さ、クッションも可愛い、ほら。あ、私ね、クッションが結構、うん、あ、それもね、こっちがこうで、うん、こっちがこうなの。なるほどね。リバーセボ。素敵。素敵。うん、ここはいろいろ普通のプリントのシャツもあるよ。あ、ツーさん、こういうのどう？ああ。私ね、そういうのね、着ちゃってたタイプ。でしょ、やっぱり。着ちゃってたタイプだよ。乙女おじさん爆発させた感じ。ほら、ほら、ほら、いけるよ、これ。でも。でもね、これ DM サイズなの。だちょっとオーバーサイズで着るか、うんうん、まあ、ゆったり着る感じだよね。私にはちょっと大きいか、やっぱ通算。うん、でも本当素敵だよね、生地がね、うんうん、美しい、うん、すごい最高に。すごく素敵。そしてほら、私の好きなペイズリー柄もある。あ、本当だ。あら、それとか結構普通に素敵じゃん。普通に素敵、うん、普通に着れるよ。うん、ふうさんどう？いや、ちょっと今興味湧いた。あ、うん、でもちょっとなんか俺シンプルタイプになったんだ。そういうのもやめたの。卒業。また。じゃあこういうのにしたら？シンプルタイプ。家の中でね。うん、家の中じゃない、外だよ。外？うん。外にそれ着てくるの？なかなかじゃない。そう？なかなかだと思う。スカートもある。でもちょっと長いか。長いかな。うん。かわいい、ほら、鳥柄なの。鳥。本当だ。かわいいわね。うん、どれもかわいいわね。ルーさん、こんなチョートバッグもある。チョートバッグ？チョートバッグ？トートバッグ。トートバッグかわいいよね。あ、ね、これなら、ツーさん持ってるよ、ほら。シック。あ、本当シック。メンズで。うん、これも黒とかも。あ、素敵。うん。これこ、どうでもどうなの？こっちもまた乙女度を全開にさせてくる。緑かと思った。違う、これは黒なの。黒だったね。シークよ。うん。でもこっちの方が男っぽい。そうね、こっちの方が男っぽいね。ツーさんは迷わずこっちを選んでくる。いや、違う、そっちは今緑かと思った。また、そんな、いいのよ、ごまかさなくても。自分らしさを爆発させていきなさい。このなんか布は何の布なんだろう。あ、これはあれだ。ストール的な？あ、そう。あ、本当だね。うん。かわいい。うん。このさ、ほら、よく見るとちゃんと金のこう、なんだろう、刺繍？そうだね。違う、ペイントがされてるの。うん。美しいね、ほら。こうやってくるくるっとしてきたらさ。スカーフはさ、何枚持っててもさ、うん、使えるからいいよね。そうなの。かつね、うん、こう、色があってもね、差し色になるでしょ？そうだから、こういう色も可愛い。こういうのもこうやってほら、首にあったりするとさ、うん、結構素敵なんですね。わかる。どうしよう、困っちゃった。俺もおしゃれにスカーフ巻く おじさんになりたい。なんか、優しい笑顔。ロマンスグレー。大丈夫かな？
そういうのもある。いいんじゃない。これもこれで可愛いかも結構、うん、なんかあとこういうさこう、うん、コットン素材だと夏場も使えて、うん、かつ洗うのが楽でいいから、うん、実はねあの秋冬は寒いけど秋とか春とか便利なんだよね、うん、どうしよう悩んじゃうな。でピンクは意外と私あんま使わないね。この色が一番こう差し色としては使いやすそうな気がしている。この色がこの色、うん、オブース的にはどっちがいいの。これちょっとピンクが入ってる赤っていうより、うん、こっちは赤してみないと分かんないな。まずはこんな感じですね。うん、これはこれで可愛いね。うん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 、こちらはこちらはちょっと白が入っているから、うん、こんな感じですね。ピンク可愛いかな。うん、なんかね。うん、あ、じゃあそれ赤か。それ赤か。うん、これ赤。でも赤は端っこしかないから。でもそれも可愛いよ。でも多分赤は端っこだから割とこんな感じになると思うけど。なんかね、そうじゃなくて白だから、うん、なんかこう、意外ともう一回ピンク見して。はい。ピンクは。カメラ越しでちょっといまいち分かってない時がある。ピンクは、まあ、うん、ザ・ピンクって感じ。ああ、それも可愛いな。あ、それ可愛いね。うん、確かに。じゃあ両方がいいかしら。やべえ。まあでも、うん、本当に。セール中だからね。だがしかし、俺思うに、でも同系色で2個持つよりかは、違う系統でとかの方が使いやすいと思うよ、俺。赤これ同系色じゃないんです。白だから。わかる？すげえな。ウェイブいけるな。ほら。同系色じゃないんですね。そう、可愛いね、それめっちゃ。で、かつね、ブルーとかってあんまり結局ね、持っててもそこまで使わない。グリーンは使うんだけど、うん、ブルー、例えば。まあ、顔に合う色ってあるからね。そうなの。例えば、このブルーをね、こうして、よし、こうするでしょ。うん。あ、でも、それはそれなりに可愛かった。そうでしょ。あら。だから、なんか違う系統の方が、なんか使いやすいと思うよね。そうなのかしら。いくらなのかしら、一枚。これね、40ユーロになってるの。40ユーロか。安いね。うん。いいんじゃない。あ、すごい。お父さんのお許しが出ました。お父さんのお許しっていうか、ソルドだし。こういうのはね、本当に持ってればいくらでも使えるからね。こういうグリーンもあるよ。これかわいいぞ。これかわいいかな。かわいいね。グリーンはね、スカーフを割と私よく使うんですよ。ほら。うん。素敵。うん、いいと思う。なんか、うん。差し色にね。うん、グリーンは結構ね、今日はちょっとグリーンのカーキのあれだからだけど、うん。ベージュとか黒とかの時に。そうね。差し色にね。いいんじゃないね。やばいな。でも、2枚までにしてください。はい。お父さんからは2枚の許可が出ました。はい。ね、これ、どっかで見た覚えがあるんですけど。あ、そう？これだよ。あ、ラブ。あ、本当だ。ん？なんだ？これあれだよ。サオのじゃん。あ、サオの。サオにこれをしてもらったんじゃない？コラボしたのかな？多分絶対そうだよ。ほら、サオって書いてある。あ、本当。あ、さすがですね。でもこれも40ユーロ。うん。かわいいね、この。かわいいね、これね。ピンポイント。うん。サオやり手だなぁ、うん。サオいいね、やり手だよ。あ、サオこちらにもほら、やっぱり。あ、本当だ。サオ。これに、うん、あ、だからこの布を使って刺繍をするっていうコラボレーションだわ。あ、本当だね。うん。ね、つーさん、ほら、これもあるもん、クッション。うん。サオの。すごいね、本当にサオの、うん。みんながいいと思うわけね。そりゃそうやな。へー。これはこれでまたちょっと違う感じでいいね。うん、そうだね。頑張ってるなぁ。あれ親目線違う。いろんな、あ、ここはじゃあヌーベルコレクションなんだ。うん。このプリントも素敵だもの、ほら。うん。こういうちょっと赤みが入ってるのはなんか素敵よね。うん。かわいい。ね、あ、スーさん、でもこっちの、ちょっと私は今ソルドに惹かれてるわよ。うん。ほら。いいわね、なんか。夏場とか？シフォンだから。なんか春とかだよね。これとかツーさん良さそうじゃない？ほら、でもちょっとあんまそうね、素敵。なんかロマンスグレーっぽいね。なんで最近ロマンスグレーなの？なりたがってるから。なりたがってる。うん、
なれるかな。なりたいな。ノーコメント。いくらいくら？これね、ちょっと待ってね。こんな貴公子みたいなの合うかな、俺。どうかな。爽やか。ない。値段の、ノー値段。ノー値段。まあでもこれなんか素敵だよね、うん、このくすんだ色がね。これすごく素敵、でも春夏にツーさん首寒くなったりするの？まあなんかそういうのはおしゃれは我慢だから。まあいっか。こんなのもあるよ、うん、これかわいいなあ。見てほら、これあれだ、アクセサリー入れだ。かわいい、いいな。アクセサリー入れないくて欲しいなと思ったのね。なんか昔持ってたんだけど、革だったから気がついたらなんかこうダメになってたの。わかる？ダメっていうのはどういうことか。ほらあんま使わないでしょ、そこまでは。アクセサリー入れて、だからハッと気がついたらカビが出た。こう可愛いな。あ、ここもソルドだぞ。すごいね、みんなソルトだね。いい時期に、いい時期に来た。いい時期に来た。これなんかさ、ほらペン入れで、ペン入れ。今ほら共通テスト終わった。分かんないから、世界的には。あ、そっか。世界的には分かんない。あー、でもなんかいろんな色があって可愛いな。ブルーも可愛いけど、このグリーンとかも優しくて可愛い、ね。これグリーン好き。でもちょっと強さね、これはラブリーすぎるんだよ。俺はもう決まったないよ。こんなペイズリーもいるよ、ほら。本当だ。俺別にそんなポチェットとかそんなにいっぱい必要ないでしょ。まあね。ちょっとちょっととか言って。ヒゲ剃りとか。じゃあとりあえず考えながらもう一個の店に行く。はい、そうしましょう。見て、なんかかわいい。ねえ。とかさ、なんか椅子まで売ってる。ね、椅子多いね。これでも1,100円。しょうがないよね。でもこれは、この古い椅子にこれを貼ってるのよ。まあもう違うやつだったもん。素敵。素敵だね。おお。そしてつーさん、このクッションめっちゃ可愛いんですけど。ほら。いいわね。いい。いいよ。そして新しいコレクションが来たっぽい。あ、本当だ。これ多分新しいコレクション。これさ、テーブルクロスもなんかこういうのは可愛いなっていう。テーブルクロスね、確かに確かに可愛いね。そしてなんかいいわね。なんかさ、テーブルクロスそんなに興味なかったんだけど、こういう綺麗なのはいいね。確かに。これはカーテンにもなるってことかな。違う。この高さ多分そうでしょ。てかまあ、いろんな用途で使えるようにね。なんか用意した。ここはまたシックなのもあっていいね。うわー、美しいわ。さっきのとはまた違う柄もあるよ、ほら。ちゃんとだ。これはパイナップルじゃないの？違うか。パイナップルかね。違う。でもイチゴじゃない。イチゴではないな。いろいろある。こういうのも綺麗。この色、なんか色の感じの組み合わせも素敵なのよね。確かに。ああ、みんな欲しくなるわ。あかんやつや。あかんけど、あかんけどいいのよ。で、これがヌーベルコレクションだよ、ほら。スーさん、ちょっとシックになった。あ、でもさ、このクッション本当に可愛いね、これ。ペイズリー好きにはたまらない可愛さ。確かに。クッションの値段を書いてない。あ、クッションはね、35×35 だったら45だから、あそこにあったやつは45なんじゃない？ああ、なるほどね。これは 60×60 だから70。でも別にそんなもんだね、クッションカバーってね。あ、こっちはそれでソルドだよ、ツーさん。あ、本当？あら。クッションカバーはさ、なんかうちのクッション、ベッドの上のやつボロボロだからさ、ちょっと新しくしてもいいんじゃないかって思ってた。
恐ろしい罠にかけられています。そう、うん、でちなみにうちのカバーはこれね。あ、今ね、うん、うん、カバーこれ、これに合うのはどれかな。同じ柄とかなんじゃないの。違うのか。そこは違わなくちゃダメ。あー、気をつけて。すいません、パードパード。ほら、こういう風にしてさ、違うのにすると可愛いじゃん。あ、確かに。ほら、ツーさん、さすがファッションリーダー。なんだよそれ。ほら、うん、マムちゃん、何、今日やる気だね、新年早々。あら、そう、可愛いからね。これも可愛いよ、ほらほらほら、明るい春のような明るさをもたらしてくださいます。そう、ね、でこういうほら、こういうのと一緒にさ、ボロボロって、マミちゃんが怖い。今日もマミちゃん絶好調。可愛いな、こういう感じがいいのね、ツーさんはね、つるっとした感じのね。さっきのね、これそうだよ、そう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 、これ、ね、色が違うだけ。それ可愛いなって思ったよ。うん、でもこの色じゃないかな、まあ、この色、いろんな色がプリントの中にいろんな色が入ってるから結構いろいろ合わせやすいね。うん、どう思う、ツーさん的には。うーん、そうね、これは可愛いんだってさ、こっち側こうで、うん、こっち側こうの。あー、可愛いね。でしょ、うん、ほらこの人危ないぞ。で、このトリミングがストライプっていうのもまた素敵なんだね。トリミングがストライプ、わかる？このディテールがね。ディテールにね。うん。ほら、かわいい。そうね。ここに全部あるから見やすくていいよ。あ、つーさん、でもランプシェードもあるよ。かわいい。かわいいね。いいね。うん。でもうちないけど、ランプが。これは何だろう。あ、これあれだ、ほら。とってもあるよ。ドア、ドア、ドアってじゃなくて、あの、タンスの取っ手とか変えられるのね。うん、うん、うん、うん。なら素敵だわ。うん、いいわね。よし、じゃあ明日行ってみるか。はい。OK。タップ、タップ。よいしょ。わー。そして、ツーさん。うん、はい。ここもセールしているわ。あ、そう？ほら。あ、本当だ。全部セールなんだね。あらー。ツーさん。うん。私たちが買ったのまでセールになってるわ。ついこの間買ったのにね。まあ、そんなもんですよ。じゃあ、新しいのもいいんじゃない？こ、見て、ここはさ、うん、て、あの、キッチン、ランチョンマットもある。本当だね。ランチョンマットも素敵だね。本当だね。ランチョンマットうちないからね、あんまり。うん、うん。これも安くなっていますよ。そうだね、安くなってるっていうのが肝だね。うん。センターテーブルもあるんだ。センターテーブルがあるのいいな。でもね、やっぱりちゃんとランチョンマットだから、プリントは一緒でも生地がちゃんときっちり厚みがあるから使いやすそう。ほうほうほう、さすがですね。そうですね、うん、かわいい。ランチョンマット素敵じゃない。ツーさんだ、メンズだからランチョンマットに対してわからないけど。あ、そうなの。確かにうちはないんだなって。でもまああった方がね、いいよね、素敵だよね、やっぱね。海外の皆さんからなんでないのって言われるのは ね、 そうね、こういうのとか素敵だもしんないよね。これほら、こういうのね、ピロッと、うん、ここにお皿があってですね。うん、素敵ね。かわいいなぁ。どうしよう。新年から爆買い。そうなんだよね。結構危ない感じの雰囲気してますけど、大丈夫ですか？にゃーん。セットとターブルってことはどういうこと？あ、これか。これが 14.4 だ。4枚ぐらいはいるわね。うん。どう思う？ツーさん。まあ、いらないって思ってるし。いやいや、そんなことない。いや、いると思ってるよ。うち意外とないから。あ、そう。うん。いや、ただ、なんか、いろんなものがいるってなってくると、とんでもない値段になっちゃうから、それだけどこ、どれを買うのかなって、そう思ってるだけ。何が欲しいのかな。多分、不足してるのは意外とランチョンマットとか、うん、
だと思うよ。そうだよね、うん、だってうちないじゃん。ないの、そもそも、うん、まあ、もちろんソファーのやつとかも、うん、そんなだし、うん、買った方がいいだろうなとは思うけど、うん、分かんない、まあ、完全にないなっていうのはこのランチョンマットだよね、うん、うちは。私巻物を諦めてこれにしようかな。うん、いいじゃない。うーん、こっちも可愛いけどこっちも可愛い、どうしたらいいんだろう、こんな感じ。難しいわね、選ぶのは。うん、これはこれで可愛いじゃない、こうやってもほら、うん、でもこれはこれでもなんかちょっとアクセントとしても素敵なのね。うん、もちろんこっちの方が合うと思うわけ、トーンが似てるから、うん、だけどこういう遊びも、多分そっちの方が、こっちの茶色、うん、方がマミコっぽいなって思う。あ、そう、うん、そうでもない、どっちも好き。あ、でもこっちの方が合わせやすいのか。合わせはしやすいね、うん、でもこれは買うの。うん、結局何枚買うことにしたんですか。やはり6人セットということで6枚にしました。ほら、だってセールだしね。まあね、自分のものを何も買ってないから。パピー、メッシー、メッシーボクー、Merci à vous. C'est très très joli. Bah, toutes les choses, c'est très très joli ici. Merci. あ、あれは一緒の柄だった、ツーさん。これ一緒の柄だった、ほら。結局じゃあクスさんはやめるの？クスさん一個買おうかな。Je suis ça coûte combien de Guinness ça? Ceux-là, ils sont à la houe, c'est à 30 euros. 30 euros, d'accord. Tu veux pour le porte-monnaie? Et yo, et yo. Je prends ça. Oui.ここは大丈夫ですか。まあいいか、これで OK。 よかった、納得していただけましたか。納得、おい、はい。じゃあツーさんのバッグとツーさんのフラー、はい、とちょっとこっそり私のこれも。はい、はい、いいのかな。はい、お願いします。あ、そばでも私これも欲しかったんだった。じゃあ買ったな。はーい。はい、何でも買ってしまうな。パンパン。ボンジュー。アンドゥトワーキャップ。アンドゥトワーキャップ。爆買いチャンネル。ゴロゴロキッチンじゃない。爆買いキッチン。爆爆チャンネル。この店員の彼もイケメン。うん。ナイスかい。あと彼のこうくるっと首に巻いてる感じも素敵なんだよね。うん、素敵なんだよね。ツーさんも声の真似したらいいんだ。そう、そう。こういう感じの素敵な、素敵な感じになりたい。That's right. Thank you. Thank you very much. Thank you. Bye. Bonjour. Bonjour, les mecs. 買いましたね、今日も。あんな買ってないよ。全然。あ、そう？うん。はい。セールだから。大事なことだからもう一回言いますが、セールですから。はい、行きますよ。メッシーやばー。